はいどうも、カーパ園長です。じゃあこの動画ではね、イスラエル滞在の、韓国の人たちと、家族16人つってたっけな、日本のこの自衛隊のこの輸送機で、脱出したっていうね、そういうことがあったんですけども、それに対する韓国側のこの韓国メディアの反応っていうんですかね、韓国民の反応、に対して、私たちは決して屈しませんっていう、これは日本国内かな。日本国内でこの日本でのこの差別と弾圧に屈しないっていう、いわゆる在日の瓜八挙っていうやつですかね。この辺をちょっと続けてみていきましょうか。じゃあまずは、今度は自衛隊の、自衛隊機に、これは韓国メディアの記事ですかね。確か日本政府が用意した脱出用のこの航空機、これ2回目だったような気がするんですけども、韓国側は、多分この人数で、まだこの売りたち韓国が助けてやった日本人の方が多いっていう、多分それが言いたいだけのような気がしますけど、別にね、非常事態なんで、それはそういう時もあるでしょうよと。それ以上でもそれ以下でも何でもないと。別にこれが有効でどうしたこうしたとかそんな話じゃないっていう話ですかね。プラス韓国の方からは、これをね、恩着せがましく、ね、何かのこの条件に、外交カードに使うとか、そういうことを向こうはやってきますんでね。じゃあちょっと見てみましょうか。イスラエル滞在の韓国人と家族16人、日本の自衛隊機の輸送機で東京に来たと。東京にまず来ちゃったの？そこからこのソウルにもう一回飛び直すの？そう。イスラエルに滞在していた韓国人とその家族16人が2日日本自衛隊の輸送機に乗って出国しましたよと。韓国外交部が3日、日本の自衛隊の輸送機を通じて、イスラエルに滞在中の、我が国民15人と、外国国籍の家族1人が2日、午後4時47分ごろ、テルアビブから出発し日本に移動したと明らかにしたと。で、日本メディアによると、ヨルダンに派遣された航空自衛隊の空中給油機 KC767 が、韓国人15人と日本人20人、ベトナム人4人、台湾人1人と外国国籍の家族6人、ここだけ国籍が明らかになってないのはなんでなんだろうを、乗せて、テルアビブを出発しましたよと。イスラエルと、パレスチナの武装組織ハマスによる武力衝突が発生してから、日本政府が自衛隊輸送機により自国民を移送するのは今回が2回目。日本政府は2回の移送過程で韓国人の出国を支援したと。そうですね。別に好き嫌いとかそういうのは関係なく、ね、それはそういう動きするんじゃないんですか。で、先月21日、日本政府は日本人60人と外国国籍の家族4人を移送する過程で、韓国人18人と外国国籍の家族1人、これなんだろうな、この外国国籍の家族。外国国籍の家族っていう表記が何度も何度も出てくるのは、ちょっと意味がよくわかんないですね。日本人でもない、韓国人でもない、じゃあどこの誰なんですか？ここだけわからないのは何なんだろう。の家族1人を共に輸送機に乗せたと。これに先立つ先月13日、韓国政府は韓国空軍の多目的空中給油機 KC330、330をイスラエルに派遣し、韓国人163人を退避させる過程で、日本人とその家族51人を共に輸送したと。で、今回の出国により現在イスラエルに滞在中の韓国人は420人になったと。それでもまだ400人以上もいるんだ。で、韓国外交部は駐日韓国大使館が日本を通じ入国した我が国民の韓国入国などの必要な領事手続きを支援する予定だと明らかにしたと。なんだって？駐日韓国大使館が日本を通じ入国した
韓国国民の韓国入国などの必要な領事手続きを支援するよ。一旦日本に来ました。でそこから韓国ソウル、ソウルでしょうけど、に飛ぶ手続きをしたっていう、そういう意味なのかな。ハマスの根拠地であるガザ地区に滞在していた5人の韓国人は2日午前11時5分ごろエジプトとガザ地区の国境にあるラファ検問所を通過し脱出したと。これに先立ちエジプトとイスラエル、ハマスはカタールの仲裁でラファ検問所の通行路を開き、ガザ地区内の外国人と重症患者の移動を許容することに合意したと。韓国政府は武力衝突の発生時、ガザ地区に滞在中の韓国人と随時疎通しながら安全を確認し、ラファ検問所を通過することができるよう支援したって書いてあるんですけど、具体的に何をしたんですかね。韓国の出国により、現在ガザ地区に残っている韓国人はいないと。で、外交部は駐エジプト大使館の領事をラファ検問所に派遣し、健康状態の確認及びエジプト内での、滞在の支援をしていると明らかにしたと。ちょっとところどころよくわかんない感じだったと思いますけども。ちゃんと出国まで責任持って監視しといてもらいたいですかね。とりあえず日本に連れてきちゃって、ね、そこでなんかバックれるやつとかいないといいですよね。あるいは同乗した日本人の健康が心配だったりしますよね。これを拉致とか強制連行とか言って後でこの難癖つけてくる可能性はもうゼロじゃないですからね。っていうか韓国政府はもう韓国発信の輸送機みたいなの出さないんですかね。別にどうでもいいんですけども。いやでもこれ後で絶対騒ぐよね。日程に無理やり乗せられたにだみたいなさ。もう日本に着いた途端になんかこの住み着くとかさ。日本の家族と合流するにだみたいな感じで。謝罪と賠償の請求は多分来ると思うんですけどもね。どうなんだろう。これで貸し借りはなし。借りは返したから後でこの恩着せられなくて良かったと受け取るべきなのか、一応なんかいろんな意味で警戒は続けた方がいいのか、警戒しといた方がいいんじゃないですかね。さて、じゃあ続き後半サロンの方ではね、私たちは屈しません。勝つまでは。日本での差別と弾圧。結局こういうことを平気で未だに言い続けてるわけですよね。だからもう、この関係か、さっきも言いましたけどね、韓国発信の日本とのこの関係改善とか友好なんてものが、まずありえない。ただのセリフでしかない。振りでしかない。ポーズでしかないっていうのが、いい加減日本側でね、騙される人なんかいたらおかしいんですけども、気づきましょうよ。正体とその狙いを。いいや、今回は以上です。